寝るときはパジャマ？全裸？パジャマ。パジャマ！パジャマ。一択でしょパジャマは。やっぱ全裸はさ、ちょっとなんかね、寂しいよね。寂しい。なんか、なんもないなってならない？じゃあパンツ一丁とかの方がいいってこと？パンツ一丁も寂しい。シャツにパンツとかだったらいいかも。ああ、はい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 。あ、それはたまにあるかも。ああるんだ。T シャツ、おパンツ？あるかも。パンツってズボンじゃないよ。おパンツのことだよ。おお。夏限定ね。